はやはや。いっぱい集まってきたね。これさ、手渡しで渡せるんじゃない？よし。何匹できるか勝負だ。よし。場所の問題だ。あ、ここだったらできるんだな。よし。まず1匹。この場所だったらいいんだよ。来た。んでここで渡すじゃん。あ、だから乗ったらダメみたい。そこに止まってて。はい。よし、2匹目。場所。おい。なくなったな。おい。おい。これ